まあ、最初に載ってる歌がありまして、そちらを一度歌いますので、一回どういう歌の、響きでね、こう何か感じていただいて、でその後にちょっとどんな内容やったんやろうってことで、感じたことを聞かせてもらえたら 嬉しいです。じゃあ、一回歌ってみますね。天皇さんの歌がちょっと男性の歌なんですけどね。いいよ。そこにこう天皇どうさんぞ。が公演を積んでる水野さんにこう歌ってる歌なんですよ。なんかお茶持ってで、きて。こう昔はこう名前を名乗ると、もうその夜にもうそのお家に 行ってもいいっていう制度があったので、こう名前を聞いてはるんですね。こぼよみこもちふくしもよって言って。で、こう声かけながら、で空蜜っていうのがこう空の蜜で、で大和の国のこう枕言葉でこうやってるんですけど、その天皇、まずは自分は天皇、空蜜、大和をこう治めてるこう天皇さんだと自分で名乗ってる歌ですね、初めは。で、自分を名乗ってるので、あなたも名乗ってくださいっていう説明するとこんな感じなんです。だからちょっとこう天皇さんがこう誘う歌ですね、が一番「万葉集」の最初にこう載ってあるから、ちょっとまた興味があったら一回読んでみてください。で、恋の歌が多いんですけれども、万活ってこう亡くなった人にも歌を歌ったりするんですね。で、祭りの歌とかもあったりで、まあ、いろんな歌があるんですけれども、私がまあよく歌う歌は、こう大友やかもちが、どっかこう出張行った時に歌った歌をよく歌ってました。それでその歌はよく歌わせていただいてるので、ちょっと今歌っています。で、ちょっと全部終わった後にこう「万葉集」のこの何番にあるっていうのは後でお伝えするので、これは大友やかもちの4つの歌に節をつけてあります。
頭の夢には元な愛。